今日はどこまで下がってしまうのか、個人投資家の間でも人気のヤマダホールディングスの株価見通し解説がテーマです。皆さんこんにちは。お金の学校学長の今川和明です。ヤマダホールディングスは誰もが知る家電量販店トップのヤマダ電機を中核とするグループ会社です。家電量販店を筆頭に住宅リフォーム業界に進出して、さらに今年は大塚家具を完全子会社化して家具業界にも進出しています。今後は家電量販業界のドンキホーテになっていくと思っています。不動産から家電、家具、日用品まで住環境に関するものを全て取り揃えてワンストップで完結させるという何でも屋というイメージです。家電量販業界トップのヤマダホールディングスなんですけれども、株価は今年の3月につけた626円をピークに約3分の2の水準まで下がってきています。これは去年のコロナショック時の株価に近づいてきているという状況です。ヤマダホールディングスの株価の動向はいかに、詳しく解説していきます。今日はこちらの流れに沿ってお話を進めていきます。まずはヤマダホールディングスのビジネスモデルから紹介します。ヤマダホールディングスの歴史はヤマダ電機の歴史にありということになるんですけれども、ヤマダ電機は1973年に創業しています。創業者であるヤマダ昇会長兼社長がビクター前橋工場勤務時代に QC を学んで群馬県前橋市で電気店ヤマダ電化サービスを開業したところが始まりです。創業時の店舗面積はわずか8坪、そして夫婦2人という本当に小さな町の電気屋さんだったんですけれども、創業当初から経営理念として創造と挑戦を掲げていたそうです。1983年に株式会社ヤマダ電機を設立します。 FC によるチェーン展開、そして大型総合家電店舗テックランドの開店、ロープライス戦略を開始、物流センターの開設と事業拡大を邁進していきます。1990年代後半から増資による調達資金を元手に売り場面積3000平方メートル級の超大型店を積極出店していきます。これが見事にヒットして業界最大手の郊外型家電量販店企業へと成長します。2010年には売上高2兆円企業まで成長を遂げるんですけれども、2010年代に入ると家電市場が飽和状態となります。そこでヤマダ電機は住宅を扱う新業態家電スマイル館の育成を始めます。2011年住宅メーカーの S/L を子会社化、2019年2月には大塚家具と業務提携して大塚家具と初のコラボ店を出店するなど、住環境の総合百貨店へと事業モデルの転換を図っていきます。2020年10月にはヤマダホールディングスとして持ち株会社制へ移行します。社名に電気の文言を外して電気、住建、金融、環境、その他の5つのセグメントに分けて子会社の整理も行って大胆なグループ再編を実施しています。 SDGs への取り組みを前面に押し出して住宅、家電一体の省エネ対応やリユース、リサイクルの自社完結型のビジネスモデルも発表しています。持ち株会社制への移行だけでなく、イメージが変わったなぁと思うのはテレビ CM などの広告戦略です。ヤマダ電機という家電のヤマダを印象付ける CM のイメージが強いヤマダ電機だったんですけども、暮らしを幸せにする全部というライフスタイル提案型の広告戦略に大きく変わったのがその象徴と言えると思っています。価格やポイント還元を前面に押し出して家電を売りまくるヤマダ電機のイメージからの転換を図ったのは業績の低迷が理由です。家電エコポイント制度が終了した2011年以降、10年間にわたって業績が伸びてこなかったのはいくつかポイントがあると言われています。一つ目は家電量販店業界の集約が進んで出店余地が少なくなってきたこと、二つ目は家電エコポイント制度が需要の先食いとなってしまったこと、3つ目はパソコンやデジカメの機能を集約するスマホ・タブレット端末が台頭して、その販売チャネルが通信キャリアであったこと、4つ目は家電メーカーの集約が進んでサプライチェーンの主導権が家電メーカーに戻ったこと、5つ目は EC の普及によって店舗で買い物するユーザーが減少していることです。このような事業環境の変化によって売上高も2兆円から1兆6000億円前後となりました。これに対応する形でスケールメリットを生かした積極的な企業買収に乗り出します。ハウスメーカーの S/L、 建設会社のヒノキアグループ、家具販売の大塚家具など住環境の何でも屋になるための体制を整えていきました。直近でも日本最大級のホームセンターを展開するアークランドと次世代型新業態で異業種間コラボをすると発表しています。総合生活提案型ショッピングスクエアとして日本最大級の商業施設を開発運営していきます。さらにセンチュリー21と業務提携してヤマダ不動産も展開しておりまして、
家電、家具、住宅リフォームを生活シーンとして提案する形を追求しています。事業モデルの再構築を行って、いよいよグループ全体で攻める体制が整ったと思われます。今後の収益の巻き返しがどこまで進んでいくのか楽しみな企業だと思います。続いてヤマダホールディングスの直近の決算内容を解説します。2022年3月期第2クォーターの決算発表なんですけども、売上高は8003億9900万円、前年同期比 7% 減、営業利益は350億8400万円、前年同期比 23.7% 減、当期純利益は299億6700万円、前年同期比 43.4% 増となっています。部門別の売上高では家電が 11% 減少しています。昨年の一人当たり10万円の特別定額給付金の支給があったため、その反動減が影響しているとのことです。この影響は大きく、携帯電話を除く全カテゴリーが減収となりました。一方、新築住宅販売やリフォームなどを手掛ける住建部門の売上高は2倍の1268億円に急拡大しています。関連するグループ会社の営業損益は3億円の黒字となりました。家具や雑貨の売上高も約 20% 伸びています。純利益が増益となったのは、前年同期に計上した都心旗艦店の閉店などの特別損失が大幅に減少した反動とのことです。そして中間決算の発表の場で、2025年度3月期を最終年度とする3カ年の中期経営計画を発表しました。中期経営計画では、2024年度の売上高を2兆円とするとしています。2020年度の1兆7525億円を約 15% 上回る水準で、非家電分野の住宅関連事業を強化する方針です。営業利益は2020年度比約3割増の1230億円を目指すとしています。家具類の品揃えを充実させた従来の2倍強の売り場面積を持つ郊外型店舗、テックライフセレクトを年間15店ペースで開店して売り場面積を拡大していきます。さらに、ヒノキアグループを中心に業績が好調な住宅事業は、注文住宅の受注を2024年度に1万棟を見込んでいます。また、免許を取得した銀行代理業で家電と住宅がセットになったローン提案を増やしていく方針です。これに合わせて浴室やトイレなどのリフォーム需要を取り込んで、住宅メーカーとの提携や M&A も引き続き検討するとのことです。ヤマダホールディングスが目指す暮らし丸ごと戦略の命運が、2025年度3月期までの経営計画に託されたように思います。続いて、ヤマダホールディングスの株価見通しをお伝えします。まずはここ3年間のチャートを見ていただきたいんですけれども、昨年のコロナショック以降は400円台から600円前後のボックス圏での動きが続いてきました。この間、個人投資家の間で大人気だった株の優待制度が解約されたりですとか、今年の6月には大塚家具の完全子会社化がネガティブに捉えられて、株価は下落傾向に入りました。現在も下げ止まり感がまだないという状況となっています。ヤマダホールディングスの本日の終値は428円で、年間配当金は未定となっています。株主優待制度を解約する一方で増配を実施しておりまして、今期は前期並みの18円から20円の予想が出ています。この配当金額であれば、配当利回りは 4.2% から 4.6% と、なかなかの高配当になってきます。ヤマダホールディングスの株主優待制度は、ヤマダ電機などで使える優待買い物割引券となっています。こちらを年2回受け取れる仕組みです。解約前からで言うと半減という形にはなるんですけれども、このお買い物券は3月の時に100株で500円相当、500株で2000円相当、1000株で5000円相当、1万株で2万5000円相当を受け取れます。そして9月には100株で1000円相当、500株で3000円相当、1000株で5000円相当、1万株で2万5000円相当となります。ということで、100株購入すれば年間配当金1800円から2000円が受け取れて、さらに年間で1500円分のお買い物券が受け取れます。総合利回りという観点では約 8% ということになってきます。ヤマダホールディングスの業績を振り返りますと、最盛期は2010年の3月期から2012年3月期で経常利益で1000億円台を計上していました。しかし、その後の10年間にわたって経常利益は350億から660億円のレンジまで下落しています。 M&A の効果などもあって、2021年3月期は経常利益が988億円まで回復しています。これは10年前の水準まで戻ってきているということになります。経常利益がピークだった2010年3月期から2012年3月期の株価は、だいたい450円前後から700円前後、このあたりのボックス圏での動きでした。
当時の利益水準と比較すれば利益額は回復してきた現状とは裏腹に株価は逆行して下落しているということになります。現在の株価水準で PR は 6.1 倍、 PBR は 0.5 倍で、業界内でも割安水準で ROE も 9.1% と高水準となっています。株主優待を解約した今年の2月頃の550円前後の株価水準ですと、総合利回りの面で同業他社のビッグカメラやエディオンなどと比較して、一気に魅力が薄れましたので、相対比較で売って他の銘柄に乗り換える個人投資家も増えるだろうなと思っていました。ただその売りも一巡して、同業他社よりも使用面でも、総合利回りという部分でもメリットが出てきているのに、下がってきているというのは不可解な部分でもあります。考えられる理由として真っ先に上がってくるのは、2021年3月期の業績はコロナ禍におけるステイホーム、リモートワークの増加、定額給付金の支給による特需に支えられていたので、持続性がないのではないかという懐疑的な見方です。ヤマダホールディングスは2022年3月期通期の業績予想について、売上高、営業利益、経常利益が微減、当期純利益が横ばいという計画を発表しています。しかし市場予想のコンセンサスは 10% 台半ばでの減益を予想しています。これは機関投資家が会社の計画よりも下振れすることを表しています。これに加えて2023年3月期の業績見通しも懐疑的という声もありまして、このような状況から業績の下振れを見越した先読みで下落傾向になっていると思われます。では下値の目処はどこなのかということなんですけども、コロナショック時につけた402円前後、このあたりを予想します。仮に今期の年間配当金が20円であれば、配当利回りだけでも 5% 程度になりますし、総合利回りも 9% 近くまで上昇することになります。よっぽど悪材料がなければ400円前後からの自立反発というのも期待できそうです。ヤマダホールディングスが発表している中期経営計画通りの結果が残せれば、長らくボックス圏のレンジであるこの500円台から600円台のレンジ、ここまでは戻ってくると思われます。株主優待制度に魅力を感じる投資家さんはとりあえず100株買ってみるというのもありかもしれません。続いてヤマダホールディングスの今後の懸念材料についてお話しします。まずは多角化によるコスト負担です。非家電が売り場面積の半分を占める新業態を開発して、今後3年間で直営店全体の 10% 程度を占める規模にしていく方針を発表しています。一方、多角化による店舗の拡大で人件費が膨らんでいきますので、売上高が伸びても利益が追いつかない懸念が出ています。もう一つは後継者問題です。三島社長が、前社長がということになるんですけども、今年の9月末をもって退任しています。これによって創業者の山田会長が社長職を兼任することとなりました。社長の退任については健康上の問題で職務遂行に支障が出かねないとして本人から申し出があったとのことです。三島前社長は山田会長に請われて2017年に山田電機に入社しました。入社後はすぐに副社長、2018年には社長に抜擢されています。三島さんは後継者として社内外で経営手腕に対する評価が高まっていました。物腰が柔らかく、現場の社員たちが話をしやすい人柄でもあっただけに、辞任を惜しむ声は多いようです。会社にとっても事業を再構築してここからというタイミングでの退任ということで痛手と言えそうです。山田会長が社長を兼務するのは今回で2度目ということになりまして、新たな後継者探しを迫られることになります。誰が次のヤマダホールディングスを担うかというのは一つの懸念材料とも言えます。今日のまとめということなんですけれども、ヤマダホールディングスは家電のヤマダ電機から住環境を丸ごと提案するヤマダホールディングスへと事業転換を遂げました。 M&A の効果もあって住宅事業が収益に貢献し始めています。住宅事業については中期経営計画の1万棟の受注ですとか、リフォーム需要の獲得というのは国内のヤマダ電機の店舗網を生かせば無謀ではない数字だと思います。現在の株価はアナリストの業績下方修正予想も織り込んできた数字と思われます。指標面はすでに割安となっていまして、配当利回りも 5% 近くまで上がってきています。ということで昨年来安値の400円前後というのが下値の目処と予想します。単価も低く買いやすい銘柄と思いますので、まずは株の優待目的ということでとりあえず100株買っても面白い銘柄だと思いました。今日は株価下落中で個人投資家の間でも人気株となっているヤマダホールディングスの株価見通しについてお話しさせていただきました。それではまた次回の授業でお会いしましょう。